こんにちは、お久しぶりです。アフターケアでお会いできてないですけど、お元気ですか？久しぶりなので、少しお手入れのポイントをお伝えしていければなと思って撮影しています。洗顔の時にこのおでこ周りまでしっかり出すっていうこととてもポイントです。なぜかというと、この髪のギリギリのところとかこめかみですね、あとこういうところ、この顔の周りというのもしっかり洗顔していくことが機械を当てる前にとても重要になります。なぜかというと、このほうれい線とかこういうシワはですね、ここを伸ばしても伸びないんですね。ここのシワを伸ばしたかったらここを伸ばしていきたいので、この辺にきちんと通電するということがとっても大事になります。その時に油汚れやほこり汚れが残っていると通電効率がとても悪くなってしまうんですね。なのでこの洗顔の時は、特に機械を当てる前、この生え際のところをしっかりこういうふうに出していただいて、汚れをきちんと取った上で機械を当てるということを大事にしたいと思います。では初めに手を洗っていただきます。手を洗う時の温度はやや温かめの温度ですね。ちょっと熱くないぐらいだったら結構です。ハンドソープ使っていただくんですけど、これできれば石鹸が一番いいです。最近のハンドソープはですね、保湿剤が入っていたりとかしてまた油分が手に残ってしまうんですね。そうするとモイスチールのクレンジングが上手に働かなくなりますので、手洗いはできたら石鹸もしくは保湿剤に入ってないハンドソープを使っていただければいいと思います。で、必ず手は拭いてください。はい、それではですね、クレンジング使っていきます。乾いた手で使ってください。で、もしお風呂に入る前に顔を洗う場合ですね、お風呂の外でぜひ使っていただきたいんですね。お風呂の中だと湿気や水分に反応してしまいますので、乾いた環境、乾いた手で乾いた顔っていう状態で使っていただきます。ではクレンジングをのせていきます。2、3、4、5、だいたい夜でしたら 4プッシュか5プッシュしっかり下まで押していただくと適量が出ます。で、この手の中でまずこのように白くしてきますね。で、その時にですね、こうやったり指が開いてたりすると、漏れてしまったり、これですと当たってる面積狭いのでお時間無駄になっちゃうから、こういう風に伸ばしていきますね。はい、これぐらいしっかり白く泡立てていきます。これ細かい泡になっているんですね。泡に見えないけど泡、これをお顔にこすらずにのせていきます。はい、それではクレンジングをのせていきます。目の下は中指を入れて、ここの目の際ギリギリまでこんな風にのせていきますね。で、目尻、そしたらまぶたにこういう風に4本指を重ねてお肌全体を覆います。その次がおでこと鼻の下です。さっき言ったようにおでこ、ここギリギリまでつけていきましょう。で、少し下がります。顎のここ、くびれのところですね、ここシワになりやすいのでのせてください。そしてこめかみ、このこめかみのところ、ここね、老化が早くなりますのでここにのせます。で、顎、ここをくるんでいくんですね、やっぱり。で、そしてできたらここで合わせていきましょう。で、目頭にのせたら小鼻のせていきます。で、小鼻とお鼻の上をくるみたいのでこんな風にのせていきます。そしたらこれでもう終わりです。その後今度はここに残ってる白いのをこのように取って眉尻に手をのせて毛に逆らわないようにのせていきます。できるだけお肌を動かしたくないので皮膚を押さえてこのようにのせますね。で、また白いの余ってるのを取っていただいてまぶたにのせていきます。で、アイラインのところは少しだけ重ねていただいて、私マスカラしてるんですけど、ほとんどの今売られてるマスカラってお腕落ちるタイプなんですね。で、ここでクレンジングのせてもそんなに落ちないんですが、一応ちょっとのせておきましょう。で、唇は角質層が3層しかないんですね。なのでこの指紋でこすりたくない。なのでここの指紋がないところでこんな風に口紅を写し取るような感覚でのせていただきます。これでもう触らないんですね。で、このまだ白いのは残ってる間は少し待ってください。で、これお風呂に入る前の場合はこの状態で完全にお顔が透明になったら湯船にお風呂の方に入っていただいて、ソープはお風呂から出るギリギリ直前に使っていただくまで、その間は洗顔は、クレンジングだけで大丈夫です。で、お風呂に入らない時でしたらこれでこのまま流していただいて、軽く水気をタオルで拭いて、それからソープを使っていきます。では今から流していくんですけど、ポイントはですね、手をこういうふうにカップのように
丸くしてお顔の丸みに合わせて流していくのが一番早く確実にこすらずに取れます。で、真横から取っていくのが一番いいんですね。なのでこんな風に、でその時に後からソープを流す時に特に重要になるのが、この目頭がなかなか流れないっていうのがあるんです。なので人差し指が目頭につくように、そしてね、顎もここも覆ってしまいましょう。こんな風に覆います。でそのまま今度はこっち、ここを123回ぐらいやったら、このまま123という風に動かしていきます。123、123、そうしますと流れ、こちら全部流れてるので121ぐらいでほとんど取れてしまうんですね。クレンジングの時には、1箇所2回ずつぐらいでいいんですけど、この後ソープは3回ぐらいずつやっていくととても上手にできます。よくあるのが、せっかくお水を溜めたのに顔につける瞬間にこう離してしまうと、お水ザバってこぼれちゃうんですね。それだから溜めたのに、こういう風におでこなんかの時こういう風に流してしまうとお水がザバッとこぼれちゃうので、お椀のように丸く溜めたらピタピタお顔に沿わせていきましょう。そうすると使ったお水が無駄になりません。それと洗顔に時間がかかってお湯がもったいないわっていう方も多いんですけれども、このペースでたっぷり溜めてたっぷり溜めてつける、そしたらすぐ離す、このペースでやるとすごく早く取れるので、全然無駄がないんですね。なのでぜひやってみてください。ではお水で流していきます。さっきお伝えしたようにたっぷり溜めてたっぷり溜めて、このペースたっぷり溜めて、もう一つ皆さんがよくあるのが、ここからガバガバこぼれちゃう、こぼれちゃうという方が多いんですけど、この時にこうやってあげると当然こぼれますよね。ですのでたっぷり溜めてお顔の方を近づけていきます。こんな風に流していきます。さっきお伝えしてたお湯で落とすタイプのマスカラやアイラインなんですけども、目には熱いお湯を当てたくないので、こう指先を温めていただいて、それでまつげをこんな風に掴んでうにょって取っていただくと、こう簡単に取れていきます。はい、では泡立てをしていきます。こちらネットですね、中指通していただいて、ここにこの結び目があります。でまずここをちょっと厚めのお湯で温めます。ここにソープをのせて、この状態で温めていきます。結構ね、10秒ぐらい温めていただいたって大丈夫です。しっかりここで温めることでコラーゲンが緩みますので、ソープ溶けないので安心して温めてください。そしたらこのネットのギリギリをこう持ってしっかり水切りをしていきます。でこれを3、4回ですか。ソープの大きさに合わせて転がす回数が違うんですけれども、だんだん小さくなっていくと多く転がすようになってきます。このネット二重になっているので、ここを広げていきますね。はい、こんな風にふわふわっとなりました。たださっきのむにゅむにゅ結び目ありましたよね。そこをこうやってこすっていくということをするんですね。で1、2、3、4、5回ぐらいやったら、ここに緩い泡が出ているのでポンと入れます。ここにも緩い泡出ているので入れていきます。またこすってペタンペタンお餅つきのように重ねていきます。よいしょ。ほらこれね、数回やったらもうこれでできちゃうんですね。そしたらここリング抜けやすいので、ここを持っていただいてググググググ、これをこんな風に指を拭うようにしていくと一塊になってソフトクリーム用の泡ができました。これができるだけ硬くて濃密ですと、この季節花粉や、黄砂なんか飛んでますので、PM も飛んでますし、それをしっかり吸着してくれる、水性の汚れを取ってくれるいい泡ができます。はい、私、今正真正銘のすっぴんです。眉毛が半分しかないので恥ずかしいんですけども、今から泡をのせていきますね。要領としては、ここ泡を持ったら分け取らないようにしてぐーっと上まで伸ばして、この時も先ほど言ったように際をのせたいので、こんな風にカーブ
皆さんこうやなってしまうので、ここカーブにしていきます。でこのまま横に回していく。で2回回していただいて、慣れてきたら少しこう手のひら全体で泡を動かすような感じでやっていきます。いきますよ。上手になりましたバッチリですね。ありがとうございます。では流していきます。はい、それではディープセラムを使っていきます。今日は3番でディープ洗顔のお手入れですね。まず手のひらに1、2、3プッシュ取ります。こうやって揉んでしまうとですね、泡立ってしまうので、これを泡立たせたくないんですね。なので1、2、3つけましたら、こういって戻します。もう一回やりますね。こう言ってこう戻していくと、揉まずに手のひら全体につきます。この状態を練習してみてください。こうしてこう。はい、それではお化粧品をお顔の上にできるだけ刺激なくつけていく方法をお伝えしていきます。こすったり押したりしないで、手数をできるだけ少なくお肌の刺激にならないようにつける方法です。ではモイスティーニシリーズの場合は1回に3プッシュ、ラミノシリーズの場合は2プッシュつけていただいて、手のひら全体に伸ばしたら、まずは中指を目の際ギリギリに乗せていきます。この時人差し指ですとここが隙間が空いてしまうので、中指で乗せます。そして目尻に乗せる。その次はまぶたに4本指かけていきます。でこの時眉毛にかかってしまうとここにつかないので、まぶたに乗せます。しかもここがまっすぐですとちょっとフィット感が悪いので、ハの字にして頬にぴったり密着させます。その次はおでこ、この生え際ギリギリ、小鼻の下に人差し指が入るように乗せていきます。ここも縦じわになりやすいので、小指が入るように下がって、ここも下がります。ここもね梅干しさんになってしまうので、ここに乗せていきます。で次おでこですね。この時にお顔小さく当ててしまうとここに乗らないので、生え際結構おでこ広い方、あとはねここのギリギリ伸び毛が入ってる頭まで乗せたいので、私白が見えてますね、残念ながらでこんな風に乗せていただいて、こめかみ、そして顎を横からこんな風にくるんでいきます。でここ顎下でピタッと合うように、で目頭、小鼻、そしてお鼻をくるんでいきます。これを3プッシュを3回導入していくので重ねていきます。できるだけサロンでは本当はお伝えしたいんですけれども、今皆様にお会いできませんので、お家でのお手入れの時にこれを見ながら練習してみてください。では機械を当てていきます。ですね、ここの通電しているここのメタルのところは触っていないと通電しないので、必ず持ってください。でこうしっかり握ってしまったり、こういう風に持ったりすると割とやりにくいんですね。指2本で横から持ってフランフランフランと、できるだけ力が入らない状態で持っていただいた方が刺激にもなりません。では当てていきます。ピター、1箇所1秒というイメージです。こんな風に大まかで大丈夫です。でこの顎の中心、とても通電効率がいいので、ここを見逃さない。で顎のこのギリギリまでいきます。そして顎裏です。こんな風に骨に引っ掛けるような感じで当ててください。ここですね。で小鼻につけて眉山、あと唇は歯茎全体を当てるようなイメージです。今ピピッとなりました。これ30秒のお知らせタイムです。そしたらだいたい半分終わるので、またコットンに足していただいて、ここ乾いてね通電しにくくなっちゃうので必ず足してください。また当てていきます。でこれもうねテレビ見ながらとか、もうリラックスしてやるのが一番いいので、あんまりね鏡見て真剣にやらないで、こうふわっとこれグーッと押したりすると、情熱を持って押してもですね、お肌には入ってきません。むしろこうやって力抜いて、
機械が動いている限りは通電してますので、こんな風に軽く当てていただいた方が効果的です。はい、それでは機械のお手入れが終わったら、感じてないんですけど全身の中の血流が良くなってますので、1回機械を使った後は冷たいタオルで冷やしていきます。今の季節でしたら、洗面台で普通に絞った常温のタオルで大丈夫です。タオルを用意していただいて、こんな風に2つ折りにしていただきます。何のためかというと、おでこ、そして耳のところ、股間は軽く押さえる程度で大丈夫です。で、この顎裏、頸動脈のところとか、こういう太い血管を冷やしたいんですね。なので、横に使っていただくことで耳やそして顎裏までしっかり冷やしていただきます。で、冷やしすぎないで10秒ぐらいで大丈夫です。はい、冷タオル終わりましたら、ここのついてるコットンを外して、こちらを乗せていきます。これもパッティングにならないようにくっついちゃったこんな風に乗せていきます。これもね、押さないんですね。もう軽くで大丈夫です。角質層には手で押しても 0.02 ミリの世界なので入っていきません。優しくやればやるほどお肌は安心して肌力取り戻してくれますので、力を抜いていきましょう。これ割と私この時間好きなんですね。やっぱり自分で手で触れる時間ってとっても大事かなと思います。機械がね、中側のお仕事はたっぷりしてくれてるので、外側のお仕事はご自身の手でこんな風に優しくしてあげてください。で、これ余ったのお体とか使っていただいていいんですけど、できるだけここが濡れてるうちに次の工程に進みたいので、これはちょっとお休み置いといてください。はい、ではベルティを使っていきます。これを使ってない方、ミルクの方でも、使い方は基本的には同じです。または SS ジェルでも同じです。手のひらにこれぐらい取っていただいて、これも手の中で伸ばしてしまいます。完全に指先まで伸ばしたらいつもと使い方は同じですね。そして吸盤やミルクを使う場合でも同じです。上にのせるものを全てこすらないで使ってみてください。お首のもったいないので、こういうとこもねしっかりつけていただいて、それから先ほどの余ったコットンをお体何かに使うのはこの時間にやっていただくといいかなと思います。この後に吸盤も同じように重ねていただきます。はい、すべての工程終わりましたので UV ケアをしていきます。モイスティーヌの UV2 種類あります。プロテクト UV と UV ベールです。これ何が違うかっていうと、こちら乳液タイプでさっぱりしています。そして毛穴ケア、皮脂のコントロールケアもしてくれるんですね。で、こちらはやっぱり保湿力があるのと、質感でいうとこちらなんかクリーミーなので、もうちょっと安心感があるかなと思います。で、こちらの方は少しツヤが出ます。で、こちらの方がもうちょっとマットな感じなので、その辺もお好みが分かれるところかと思います。冬にお手入れを始めた方はもう皆さんこちらを私たちお渡ししてます。最初はどうしても乾燥感感じるので、最初の1本はこちらを使っていただくんですが、これから夏に向かっていくとこちらとの併用というのもおすすめです。では私は今日はこちらを使っていきますね。こんな風に取っていただいたら伸ばしていきます。で、この時にここであんまり伸ばしすぎちゃうと手が熱を持ってせっかく冷やしたのにもったいないので、ここに溜まってるのをできるだけ指先までしっかり伸ばしたら、これだけはこうやってふわふわ毛穴に冷たくないので軽くのせていきます。ムラにしたくないのでこんな風に細かく、特にこのね、目頭のところ、花粉がたまるところ、ここの目尻のここの隙間ですね、あと小鼻の横、意外と忘れやすいお鼻の上、そして大事なのはこの顎裏です。今ビルなんかでコンクリートの紫外線が反射してここに当たりますので、ここをこんな風に重ねていただくと良いかと思います。そしてこれを2度付けですね。じゃあ今日は私こちらも重ねていきます。こちらはクリーミータイプの伸びがいいです。
こんな風に。そして目のねこういう際、乾燥しやすいところはこんな風に丁寧に必ずこすらないでこうのせていくというのが大事ですね。とにかくこすらない。それからショートヘアの方、夏なんかはこの耳、こう私と思ってね、これで丸出しして皆さんにカミングアウトしちゃいました。あんまりお見せしたくないんですけれども、ここ耳、それから首の後ろです。ショートヘアの方はここも焼けますので、ここにもつけてください。それでは、はい、お手入れ終わりました。いかがでしたでしょうか。お手入れの細かいポイント、またサロンでもお伝えしたいのですが、今は皆さんお家で頑張る時です。お家でお手入れも頑張りましょう。綺麗になって、また暖かくなったらお会いできるのをお待ちしています。